はい、皆さんこんにちは、よっしーです。それでは学校であった怖い話、シャープ7始めていきたいと思います。はい、前回シャープ6では、6話目、岩下明美の話をね、やりましたね。岩下明美の話では、ルーベライズですね、幸運を呼ぶ宝石、ラピスラズリよりも効果が高いと言われるルーベライズですね。ルーベライズの巡る女子生徒の、とある女子生徒の話を繰り広げられていたという感じのね、ストーリーでしたね。いやー、展開はちょっと怖かったですね。まさかね、いや、そこまでして幸せになりたいのかとね、まあね、っていう感じでしたけれどもね。はい。というわけで、はい、じゃあ今回7話目なんですけれども、はい、7話目はね、どういう展開になるかと、まあこれ先に言いますともうあれなんですよね、6話目選んだ人によって7話目がね、ストーリーが分岐されるわけですよ。はい。で、前回選んだのは6話目、岩下明美なんで、はい、これ7話目、これ、岩下明美の7話目ですね。はい。そう、6話目に選んだ人の6話目から続いて7話目がスタートするという流れなんで、まあ今回ね、語り部選択じゃないですけれども、はい、このね、セーブ画面ですかね、ここで B ボタンを押したらスタートするという感じですね。はい、というわけで、じゃあ早速スタートしていきましょうか。で、スタートしていくんですけれどね、ちょっとね、あれなんですよね、私事ですけれどもね、ちょっとね、今喉をやられててね、喉がね、ちょっと悪いというか、声が枯れてる、ちょっと若干枯れてんだよね。喉が悪いからさ、ちょっと、ところどころお聞きづらいところがね、もしあるかもしれないですけれどもね、はい、まあそこはちょっとご了承ください。ちょっとね、治ってからね、喉治ってから収録しようかなと思ったんだけどさ、もう結構長引いてんだよね。ずーっとさ、なんか落ち着かないからさ、もうこんないつ治るまで待ってたらいつになってもね、収録できないってなるから、もうちょっと、収録をね、今回やりましたけれども。はい。というわけで、ちょっとお聞き苦しいところがあれば、はい、申し訳ないですよ、と。はい。というわけで、じゃあ早速やっていきましょうか。はい。じゃあ7話目、ゲームスタート。岩下さんの話が終わった。それでも7人目は来なかった。もう時間もかなり遅い。これ以上待っても無駄だろう。僕は集まってくれた6人の顔を見渡すと深く頭を下げた。皆さん、今日はどうもありがとうございました。7人目はついに現れませんでしたが、とても怖い話を聞けました。そこまで言って僕はちらりと風間さんのことを見た。しょうもない話で場をしらけさせた風間さん。それなのに、さも自分が一番怖い話をしたとでも言いたげに得意顔で笑っている風間さん。この人、本当にしょうがないな。これで面白い校内新聞が作れそうです。それではこれで終わらせていただき。その時、部室のドアが開き、日野先輩が姿を見せた。日野先輩。日野先輩は軽く手を挙げて挨拶すると、空いている席に深く身を埋めた。よほど疲れているみたいだ。いやー、助かったよ。まだみんないてくれて。ごめんな、ヨッシー。僕は軽く会釈した。まさか日野さんが来るとは思わなかった。いやー、7人目が見つからなくてね、どうしようか迷っていたんだけどさ、さすがにこのまま放っておくわけにもいかないだろ。可愛い後輩を一人残してさ、それで仕方ないから俺が来ることにしたわけ。急いで用事を済ませてさ、進藤、風間、岩下、それからみんなもありがとうな。そう言って日野さんは一人一人の顔を見た。そうだったんだ。日野さんだけがここにいる全員のことを知っているんだ。みんな日野さんを見てそれぞれ挨拶した。ほい、これ差し入れ。そして日野さんは手にしていたビニール袋を無造作にテーブルに投げ出した。お、気が利くね、日野は。そう言って風間さんがビニール袋の中のものをゴソゴソと取り出した。ジュースが入っていた。缶入りではなく、どれも珍しいミニサイズのペットボトルだった。どこのメーカーだろう。さあみんな、好きなの飲んでくれ。よし、遠慮しないで好きなの飲んでくれよ。ありがとうございます。テーブルの上には何種類もの飲み物がある。何を飲もうか。コーヒー、オレンジジュース、トマトジュース、ウーロン茶、最後の残り物。おー。選べる、いろいろあるじゃん。いろんな種類がありますね。いや、でもここはさ、後輩である俺がさ、率先してなんか好きなやつ選ぶのも違うよね。先輩とかいるわけだからさ、3年生も2年生もおるわけだ。ここはもう最後の残り物でしょ。これ後輩です。しかも新聞部の側だからね、こっち側は。お願いしてきてもらっているわけですから、これはもう最後の残り物でいいですよ。最後の残り物。僕はこの回取り仕切っている立場だから、この飲み物をみんなが選んで最後に残ったものを取ろうと思った。最後に残ったのはなんとおしるこドリンクだった。僕は思わず言葉を失った。日野先輩はこんなものを本気で選んで買ってきたんだろうか。冗談で選んだんじゃないかな。
日野さんがそんな困り側の僕を見ていった。あ、よし、ラッキーだな。俺、おしるこドリンク大好物でさ、しかも冷たく冷やしたやつ。いつもの癖でつい選んじゃって。そうか、日野さんは真面目に選んだのか。でも冷たいおしるこドリンクなんて売ってるのかな。僕は蓋を開け、思い切って飲んでみた。あ、結構美味しい。へえ、新しい発見だよ。僕はニコニコしながらそれを飲んだ。みんながあらかた飲み終えると、日野さんは身を乗り出した。ようやく最後の話をしてくれるようだ。みんな構える。そういえば日野さんって怖い話が好きなんだろうか。あまりそういう話を聞いたことはないが、人は見かけによらないし、それが僕の表情に出てしまったんだろうか。日野さんはちらりと僕を見るとにやりと笑った。まるで安心しろと言いたそうに。僕はなんだか心を読まれたようで気恥ずかしくなり目を伏せた。もうみんな話し終わったんだな。みんなとっておきの話をしてくれたか。みんなを呼んだのは俺なんだからさ。最高に怖い話をしてくれないとヨッシーに笑われちまうし、いい記事にならないからな。ま、みんなのことだから間違いないと思うけどさ。それで俺も負けず劣らずの最高の話を仕入れてきたよ。期待して聞いてくれ。みんな理科の白井先生のことを知ってるよな。若いのに髪が真っ白で白髪鬼のあだ名があるあの白井先生な。1年の連中はまだ白井の授業は受けていないからわからないかもしれんが、見たことがぐらいあるだろ。一度見たら絶対に忘れんぜ。あの痩せすぎで骨のような顔に鋭い切れ長のつり上がった目をした白髪の中年さ。いつもシミだらけの白衣を着ていってな。10年くらい前からこの学校で教師をしている。みんなも知っていると思うが、あの先生にはいろんな噂があるんだ。まあ噂が立つのもわかるけれどな。ただ容姿が怪しいだけじゃない、行動も怪しいしな。なんてったって科学準備室の中に科学部や生物部の部員でも入ることの許されない倉庫があるぐらいだからな。そこには頑丈な錠前がかかっていて、入ることができるのは白井だけ。他の先生だって入れないって噂らしいぜ。以前誰かが入ろうとしたらものすごい剣幕で怒ったって言うからな。文句さえ言えない。白井は教壇に立つ時以外はいつもあの倉庫に閉じこもっていて、何か得体の知れない実験をしているらしい。だから変な噂が立って当たり前さ。でもな、何でも学会ではかなり有名な人物らしい。かなり革新的なレポートをいくつも発表していて、末はノーベル賞間違いなしとも言われているそうだ。だからそういう偉い先生に多少怪しい雰囲気があろうとも、学校側としては黙認するしかないわけさ。もっともそれだけすごい先生がどうしてこんな高校の教師をしているんだか謎だけどな。よし、お前その白井が倉庫でどんなことをしてるか興味あるだろ。興味ある、興味ない。いや、それはちょっと興味あるよね。ここまでね、聞いてここまで言わしたんだったらさ、それ興味あるわ。この場にいる6人は誰もが怖い話には目のない連中だよな。それで学校にまつわる怪談も相当詳しいだろ。だから白井の噂話もかなり突っ込んだところまで知っているはずさ。もちろん倉庫の噂もな。けれどあの倉庫の中に何があるかを知っているやつは誰一人としていない。誰も見たことがないんだからな。でもな、その秘密を俺は知っちまったんだよ。これは神に誓って本当だ。俺は嘘はつかない。なぜならその倉庫に入ったのは俺なんだからな。どうだ、驚いたか。もちろんいくら俺でも一人ではできなかった。同級生の岩山、なんだこれ、岩山なんて読むんだろうね。読み方わかんないなこれ。岩山安尾かな。多分安尾だな。岩山安尾か。はい、同級生の岩山安尾という相棒がいたからできたことなんだ。進藤なら岩山のこと知ってるだろ。あいつだよ、あいつ。あの手先の器用なやつ。手が早いとも言うな。あいつ泥棒になったらいいとこまで行くと思うんだけど、それって犯罪か。白井の鍵の管理は有名だ。倉庫の鍵だけで3つもあるのに、それを鍵のかかる戸棚の中のさらに金庫の中に入れてやがる。実を言うとこの計画はかれこれ半年ほど前から進めていたんだけどな。もし白井の秘密を解き明かせばそれだけでスクープ間違いなしだからな。本当はこんな学校の七不思議特集の一つとしてじゃなく、バーンと特ダネトップで発表したかったんだけどな。なんだかんだともたついているうちに旧校舎の取り壊しに合わせた七不思議の企画が持ち上がっちまって、俺としてはちょっと残念な結果に終わろうとしているわけだ。まあ今回は可愛い後輩に花を持たせてやろう。それで俺と岩山は半年かかってようやく倉庫の鍵と同じものを作ることに成功したのさ。犯罪だなんて言わないでくれよ。マスターキーはきちんと元の場所に返したし、何も倉庫のものを盗もってんじゃないのさ。
秘密があればその謎を解きたくなる。それが記者魂ってもんだろ。それでついに実行に移した。白井が週に一度休みを取っているのは知っている。それでその隙を狙ってついにその倉庫への侵入を決行したらさ。最初は合鍵が合うかどうか不安だった。なんでも特殊な鍵だったらしくてな。普通の方法じゃ作れない鍵なんだそうだ。それでもうまくいった。鍵を3つとも外すことに成功したのさ。倉庫の扉は鉄製の頑丈なものだ。音がしないようにゆっくりと気をつけながら開けても鉄の錆びたギチギチという耳障りな音がしてしまう。その音がやけに大きく聞こえてな。恥ずかしいことに心臓が破裂しそうだった。本当に泥棒に入るような心境だったのさ。中は真っ暗だった。窓は一つもなく、とても嫌な匂いが辺りに充満していた。そう、なんていうか。なあよし、それはどんな匂いだったと思う？卵の腐ったような匂い、きついホルマリンの匂い、死体を燃やしたような匂い、息が詰まりむせ返るような匂い。うわ、これはどれ選んでも嫌だな。どれでも嫌ですね。でも、イメージ的にはきついホルマリンの匂いって感じじゃない？なんかそんな感じするよな。きついホルマリンの匂いにしよう。そう、お前の言う通りだ。中はホルマリンの匂いでいっぱいだった。ホルマリンってわかるよな。動物の標本とかをつけとく溶液のことさ。まるであの瓶を部屋中にぶちまけたようなきつい匂いだった。俺は一瞬麻酔を打たれたみたいになってな。感覚がぶっ飛んじゃったよ。フラフラになって視界がぼやけてし始めた。これは中に長い間いると危ないなと思いながら電気のスイッチを探した。その時だった。どこからか赤ん坊の泣くような声が聞こえてきたんだよ。その声は倉庫の奥の方から聞こえてくるようだった。赤ん坊の声と一緒に水がチャプチャプと揺れるような音も聞こえてきた。俺はびっくりしたよ。そして何事かと思ったよ。部屋はかなり奥行きがありそうだが真っ暗で何も見えない。いろいろなものがごちゃごちゃあるみたいだったが、わけのわからないものばかりだ。下手に歩くと危ないからな。電気さえつければはっきりとわかる。なんとか電源を探そうと必死になった。その時だ。俺の後ろで何かが倒れる音がした。見ると岩山が倒れて辛そうに息を吐いているじゃないか。おい岩山、日野、俺気持ち悪い。この部屋臭いぜ。もうダメ。岩山の野郎、あまりホルマリンの匂い、あまりホルマリン臭いんで酔っ払っちまったらさ。なあよし、その後俺はどうしたと思う？岩山を放って電源を探した。岩山を担いで部屋を出た。いやー、これどうだろうな。でもまず電源を探してさ、この暗いところを明るくした方がいいよね。ちょっと電源探そう。そうさ、せっかくここまで来たのにここで引き返せないからな。俺は今山にとりあえずハンカチを渡した。これで口を塞いでるよ。少しはマシだぜ。うげ！岩山のやつ、俺がそう言いおらないうちにもう吐きやがった。根性なしだぜ。俺は岩山にそこから動かないように言った。それから俺は電源を探そうと手探りで壁を伝って歩いた。ゆっくり、ゆっくりと。いいじゃん。相変わらず電源のようなものに俺の手が触れることはなかった。ふと考えた。さっきの赤ん坊の泣き声は何だったんだろうか。そう思って足を踏み出そうとした瞬間、俺の肩をがっしりと掴む者がいたんだ。俺は心臓が押しつぶれる思いがした。やばい、白井に見つかってしまった。日野、何びっくついてんだよ。肩を掴んだ犯人は岩山だったんだ。びっくりさせんなよ。でもお前、大丈夫なのか？さっき思いっきり吐いたら気分が良くなってさ、もう大丈夫だ。岩山は言った。じゃあ先に進むぞ。俺たちはまたゆっくりと足を進めた。その時、ちょうど俺の顔に何か得体の知れないものが当たった。俺たちはどうしたと思う？一目散に逃げた。その物体を調べた。いや、それもなんかちょっと、ね、調べたいよね。その目の前になんか怪しいものがあるんだって。ここまで来たんだったら調べろよ。俺はその物体が何なのかということにとても興味があった。俺は岩山に言った。ちょっと触ってみるぜ。岩山が俺に言う。大丈夫なのか？注意しろよ。暗闇の中で何かを触るというのはあまり気分のいいものではない。それが得体の知れない物体なら余計にそうだ。しかし暗闇の中で何かわからないものを触るというのは逆に好奇心をそそられるものだ。俺はそっちの方が強かったらしい。危険なものかもしれないのに触ってみたくて仕方ない。そして俺はゆっくりとそのものがあるであろう場所に手を伸ばしていった。俺は声が出そうになった。そこにはちゃんとその物体はあった。暖かい人肌のぬくもりだ。俺は岩山に声をかけた。
岩山もちょっと触ってみろよ。せっかく来たんだ。少しはお前も体験しろよ。ハケに来ただけなんて情けないぜ。わかったよ。うるせえな。岩山も手探りでその物体に触ろうとした。なんか気持ちいいな。岩山がやっとそれに触れたようだ。そうなんだ。その物体はとても触り心地がいいんだよ。それに触っていると怖いというよりも安心するというか落ち着くというか。柔らかくて中に温かい液体が入っているようなんだけど、それでいて張りがある表面。岩山が言った。ひど、これすっごい気持ちいいよ。俺ずっとここにいてもいいな。岩山が急にバカなことを言い出したんだ。俺は焦って言ったよ。変なこと言うなよ。おい、今日はこの辺にして帰らないか？俺もうこのままこの塊に抱かれていたいんだ。どうなってもいい。どうもあいつの容姿が変なんだよ。俺は岩山に強く言ったよ。おい、しっかりしろよ。何で寝ぼけたこと言ってんだ。その時、その物体がホタルの光みたいに光り始めたんだ。最初はごくわずかな光でゆっくり光った。だんだん光が強くなる。それは薄桃色の透明な塊だということが分かった。俺は言葉を失ったよ。こともあろうか、岩山のやつ、その透明な塊の中に顔を全部突っ込んでいたんだ。それはゼリー菓子の中に閉じ込められた果物のように見えた。半透明の塊の中でも岩山はしっかりと目を開いている。苦しくはないのだろうか。そして俺を見て満面に笑みを浮かべているんだ。その時の顔といったらすごく不気味でさ。それから俺はどうしたと思う？岩山を置き去りにして逃げた。岩山を助けた。いや、ここまで来てね、置き去りにできないだろ。一緒に来た仲間をさ。これ助けようぜ。もうそんな良くないよ。助けろ。このまま岩山を見捨てて逃げるわけにはいかない。俺はそのゼリー状の塊から力任せに岩山を引っ張り出した。ズボズボという音とともに岩山は塊から引っこ抜けたんだ。俺はもんどり打って倒れた。その薄桃色のゼリー状の塊はほのかに発光して辺りを怪しく照らしていた。でも俺たちはそれどころじゃないさ。岩山を担いでその辺りをぶつかりながらやっと外に出たんだ。そして岩山の口の中や喉に入った塊を叩き出したよ。するとゴボゴボ突き込みながら正気を取り戻したんだ。その日は俺たちもさすがにげんなりしてさっさと家に帰ったんだ。あの変なゼリー状の塊は何だったんだろう。いや、あれは単なる研究過程の一環だ。きっとあんなものよりもっとすごいものがあそこには隠されているはずだ。俺は白井があそこで何かを飼っているような気がしてならなかった。赤ん坊の鳴き声と水の揺れる音、それだけしかわからないけれど絶対に何かあるぜ。ちょうど1週間前に俺が体験したことさ。なんだ、みんな期待を裏切られたような顔をしているな。安心しろよ。まだ話は終わったわけじゃない。お楽しみは最後に取っておこうと思っただけだよ。俺が1週間前の今日忍び込んだという意味がわかるか？そう、今日もまた白井が休んでる日なんだよ。それで俺はこの話を完璧なものにするために岩山と一緒にもう一度あの倉庫に忍び込もうと考えた。けどな、岩山の姿が見当たらないんだ。一緒に行こうって約束したんだけどな。あいつ行きたくなさそうな顔をしていたし、どうも逃げちまったようなんだ。さあ、けれどそのおかげでお楽しみが増えたんだぜ。俺の言ってる意味わかるよな。この学校最大の謎と俺が確信する科学準備室の倉庫。そこにあるものは何か。謎の赤ん坊の鳴き声と水音の正体は。どうだ、これからみんなでその正体を確かめに行かないか。それが俺の用意した話なのさ。よし、お前に任せるぜ。行くか行かないか決めてくれよ。ただしこんなチャンス二度とないってことだけは忘れないでくれよな。行く行かない。もうここはもう行くしかないだろう。これはちょっと気になるよね。そこまで行ったらちょっと体験型や。体験型。じゃあ行きましょう。行く。よし、男ならそう来なくっちゃな。これで決まりだ。みんな科学準備室にレッツゴーだ。大丈夫、鍵は持ってるから。もう誰も残っていないぜ。学校ってこんなに静かだったんだな。こんな遅い時間に学校に残っているのが先生に見つかったらこっぴどく怒られるからな。みんな足音には気をつけてくれよ。科学準備室までにはまだちょっと距離があるな。白井のことを少し話してやろうか。聞きたいか？聞きたい。他の話を聞きたい。いや、ちょっと聞きたいので白井のこと聞いてみようね。聞きたい。なんでもあの白井は細菌学が専門だったらしい。この世には数えきれないほどの細菌が存在している。そしてまだまだ発見されていないものもたくさんあるんだ。そして新しい細菌は次々と生まれてくる。こっちがどんなに新しい細菌を発見してもとても追いつかないのさ。白井が何を研究していたのかまでは知らない。そこまではいくら俺でも調べられなかったよ。
ただ生命体に及ぼす細菌の影響には執着していたらしい。だからその研究をあの倉庫で行っていると思うんだ。そしてあの赤ん坊のような鳴き声を発するやつは新しい生命体。絶対に間違いない。白井が生み出したモンスターなのさ。だから俺たちでそいつの写真を撮れば、俺たちは一躍有名人。どうだよし、考えただけでワクワクするだろ。さあ着いたぞ。科学準備室だ。今は誰もいない。いるわけないよな。見ろよ、あの扉だ。あの扉の向こうに新しい生命体がいるのさ。ちょっと待ってろよ、今鍵を開けるからな。よし、開いた。いいか、中に入るぞ。すごい匂いだから気をつけておけ。電源はどこにあるんだ？普通電源のスイッチなんてドアの隣にあるもんだけどな。おいよし、お前も一緒に探せ。電源を探す、他のことをする。まあそれは一緒に探そうな。電源、まず明かりが欲しいんでね、電源探そうで、電源を探す。それにしても本当にすごい匂いだな。懐中電灯でも持ってくるんだった。白井のやつ、こんなところに閉じこもってるなんて普通じゃ考えられないよな。よし、見つかったか？急げよ。やばい、誰か来たぞ。隠れろ。急いで扉を閉めて。みんな動くなよ。しかしドアを閉めるとものすごい匂いだな。これじゃあ口を押さえてるだけじゃどうしようもないな。みんな大丈夫か？おい。進藤いました？風間？おいみんな。よし。ヒロ先輩、もうダメだ。僕も意識が朦朧としていく。なんて匂いなんだ。これは本当にホルマリンの匂いなんだろうか。なんだかとても埃っぽい。だんだんと目が慣れてきたけれど、代わりに視界が歪んできた。でもこの部屋に電源なんてないんじゃないのか？まずい。もう限界だ。扉が開いていく。誰だ、そこに立っているのは。真っ白い髪をした男。白髪鬼。まさか？もう、めだ。僕は生きている。なのに手足の自由が利かない。縛られているのか？薄暗い電球がついているだけで周りの景色がよく見えない。ここはあの倉庫？聞こえる。赤ん坊の鳴き声が聞こえる。ヒロさんの言っていたあの鳴き声だ。どこから聞こえてくるんだろう。鳴き声は四方から僕を包むようにして聞こえてくる。まだ意識が朦朧としている。僕は両足を縛られ、手も後ろ手に縛られていることに気づいた。だんだん感覚がしっかりしてきた。先生、順調に成長していますね。裸電球の頼りない明かりの中にぼんやりと日野さんの後ろ姿が見えた。日野さんは腕を組み、こちらを背にして立っていた。日野さんの隣に白衣の男が立っていた。髪の毛は真っ白。あれはきっと白井先生だ。二人の満足そうな笑いが聞こえてきた。ヒロ君、もうすぐあの子たちも君の仲間になるからね。仲良くするんだよ。たとえ嫌いな連中でも新しく生まれ変われば運命共同体なのだから。もちろんですよ、先生。何を言ってるんだろう、この人たちは。ヒロさんは気づいたように振り返り、僕の方に近づいてきた。なあよし、俺はな、1週間前にこの倉庫に忍び込んで白井先生に捕まったんだよ。そして生まれ変わったのさ。一緒に忍び込んだ岩山は死んじまったけどさ。そう言って部屋の片隅に目を向けた。そこには薄桃色の肉の塊が積んであった。それがブヨブヨと動いている。あの肉の塊は生きている。耳をすますとその肉の塊が鳴いていた。あの赤ん坊の鳴き声で。ああなっても生きているんだ。そして今は俺の仲間さ。こうやって人間の姿をとどめているかいないかだけの違いだけどな。そしてもう一度僕を見て笑った。お前だけはまだ何も手をつけていない。かわいいかわいい新聞部の後輩だからな。ひひ。かわいそうだが残りの6人は俺たちの仲間として新しい人生を歩んでもらったよ。いや、かわいそうなんかじゃない。幸せな奴らだ。そしてお前はこの光景を見ながら最後の7番目の話を頭の中でまとめるといい。まあ記事を考えたって新聞になることは二度とないがね。ひひひ。僕は日野さんの話を聞きながら生きている肉の塊と反対方向に目を向けた。そこにはたくさんの人間の手足が積んであった。無造作に山積みにされた手足はまるで壊れたマネキンの残骸を思い出させる。あの中にきっとみんなの手足もあるのだろう。僕は恐怖心が麻痺してしまったんだろうか。不思議と怖いという気持ちはなかった。途中で切れてるけどこれ気持ちはなかったから。
ああ、次のページになっちゃった。なかった。ついに日野さんたちがとても哀れでかわいそうで仕方なかった。あぎーキャー。僕の左の方向から女の悲鳴が聞こえた。僕はその声の方向に顔を向けた。岩下さんだ。手足を取られ、溶液に浸っていた。彼女の皮膚は生温かい溶液に浸っているにもかかわらず、水分を失い乾燥したそれのようにパリパリと剥げ落ちた。筋肉もそげ落ち、骨も溶け、そして肉の塊に変貌していった。それを見ても僕は恐ろしささえ感じない。それもまた運命と受け止めてしまうような順応性がある。完全なる肉の塊になってしまうと、生めかしい肉色の体をテカらせながら彼女は赤ん坊の産声を上げた。生まれ変わったのだ。やあ岩下、お前はうまく融合できなかったようだな。でも心配ない。後の面倒は俺が見てやるからな。ふひひひひ。日野さんは笑いをこらえるように手を口にやってた。そして日野さんは僕を見て言った。僕たちを騙したって言いたいのか？僕たちに嘘をついたって言いたいのか？なあよし、この溶液はちょっと見たところ水みたいだろ？でも違う。この中にはあらゆる細菌を意図的に入れてあるんだ。いわば培養液なのさ。そしてその主成分となっているのが白井先生が生み出した人間よりも高度な知能や能力を持った細菌なんだ。今世界は爆発的な人口増加時代を迎えている。そしてこのままいけば間違いなく食糧難がやってくる。でも安心しろ。この細菌を肉体と融合させれば何も食べなくても生きていけるのさ。温度の変化や環境の変化にも何の問題もなく馴染むことができるんだ。素晴らしいだろ？でも残念なこともある。それは自分が自分でなくなることさ。この細菌が体に馴染めば完全に自分の意志も肉体も乗っ取られる。今までの記憶や感情も全てなくなってしまう。それだけが残念だ。俺ももうすぐそうなる。10日ほどで完全な新生命体に生まれ変わってしまうんだ。自分が自分でなくなる。それがすごく悔しい。そして憎らしい。なあよし、このメンバーはどういう基準で集められたか知っているか？俺が気に食わないやつを集めたんだよ。顔の気に入らないやつ、性格の気に入らないやつ、見ててムカつくやつ、なぜだかわからないけれど嫌なやつ、そんな連中を集めたんだよ。よし、俺な、お前のこと嫌いだったんだよ。だからお前も俺と同じ運命を味わわせてやりたかったんだよ。心配するな。後でゆっくり仲間にしてやるから。お前だけ取り残したりしないよ。お前が新聞部で飲んだ飲み物、覚えてるか？あれには感覚を麻痺させる薬が入れてあったんだが、一つだけ外れがあったのさ。そう、お前が最後に選んだおしるこドリンクだ。結末は皆同じだが、お前にとってはラッキーだったようだな。その時、僕は何かの異変を感じた。ヒロ君、大変だ。白井先生が焦っている。どうしたんだろう。僕は目を見張った。いくつかの水槽から肉の塊が溢れ出てきている。そしていくつかの塊は一つの塊となった。先生はいろんな液体を膨張する肉の塊にかけている。膨張を抑える薬品だろうか。しかし全然その効果は現れていないようだ。肉の膨張はとどまることを知らない。そして日会はとうとう鳥持ちのように白井先生と日野さんを絡め取った。叫ぶ間もないようなことにあっという間だった。あの二人もみんなと同化してしまうんだろうか。日会はしばらくうごめいていたが、徐々にその大きさを縮めていった。そしてしばらく床を這いずり回っていた。しまいにはずるずると液体のように排水口へと流れていった。実験ではアクシデントはつきものさ。白井先生はかなり無防備だったと思う。自分の意思と反して研究材料にされた人たちの怨念と執念というのはすごいというのを考えたことはなかったらしい。かわいそうな人たちだ。僕はふと考えた。とりあえず学校であった怖い話の新聞を出さない方がいいか。いや、あの人たちだったら自分が死ぬことでさえも記事にしてくれと言っていたかもしれない。そして僕は縛られたまま空になった水槽をしばらく見ていた。セーブしますか？セーブする。はい、というわけで、はい、7話目、岩下明美終了しました。はい、ちょっとセーブしましょう。セーブする。はい、ここでセーブすると、はい、1周目終了となりましたね。はい、というわけで、これで7話目終了ですね。はい、いやー、恐ろしい話でしたね。いやー、もう、白井先生のね、日野さん、新聞部のね、七不思議の特集を組もうぜ、つってイントロのところでね、言ってきた、日野先輩、あの時ね、立ち絵なかったんだけどさ、この話で初めて出てきたね、日野先輩の立ち絵。はい、というわけで、新聞部のね、部長ですね、日野先輩が出てきて、話をしてて、で、科学準備室に忍び込んで、
やると。薬品で、その謎のね、倉庫の中にある話を自分たちも行って、そこで謎を解き明かすという話でしたけれどもね。いやー、恐ろしい。まさかこんな展開になるとはっていう感じでしたね。はい。というわけで、ここ1周目終了したんですけれども、じゃあこれ B ボタンを押してみましょうか。はい、じゃあ B ボタン。はい、というわけで、スタッフロールですね。はい、エンディング。はい、これというわけで、これで1周目終了ということで、はい、学校だった怖い話。はい、プレイ、1周クリアしました。いやー、いいですね。はい、というわけで、スタッフロールですね、これ。はい、出演、新藤誠とかってね、こう出てますけれどもですね、はい。これ、なんて読むんだろうね。読み方がね、わかんないんで、二見さん、二見康生さんかなとかね、荒井庄司、古川健さんかな。風間望む、越谷勝春読み方がわかんないんだよね。すいませんね、読み方はね、合ってるかどうかちょっとわかんないですけども。細田智春は、末吉国鉄さんから、で、岩下明美、矢野文子さん、福沢玲子、渡部陽子さんと。はい。というわけで、はい、ちゃんとね、キャラクターのこのスタッフ、名前書いてますね、名前が。はい。で、こっから、まあ、なんだ、名前が、スタッフの名前が続くんですけれども。はい。で、こちらですね、学校だった怖い話ね、実写じゃないですか、このゲームね。実写取り込み付きスーパーファミコンでね。まあ、珍しいんですけれども、はい。このね、実写のキャストですね。語り部もそうなんだけど、今、スタッフロールに名前が出てね、語り部とか、まあ、全部これね、開発会社、パンドラボックスの社員の方が演じていると。いう感じなんですね。だからもう、新井とか新藤とか岩下とか、全部ねスタッフさんなんですね。ねスタッフさんがやられてると。まあ当然後ろの学校もこれ CG とかじゃなくてね、ちゃんと本物の学校で撮影をしたという逸話が、ありますけれどもね、ちゃんとこだわってるよね。学校でなんかスタジオとかじゃなくて CG で作るとかじゃなくて、ちゃんと学校に行って撮影してっつってねやってるっていうのがまあすごいなとね思うわけですよ。いやーいいですね。でまあこの辺スタッフロール流れてるけどさ、あれだな、誰が語り部だけだったらこの人たちが誰がどのキャラが誰役なのかとか書いてないね。ちょっとねそこは分かんないですね。その語り部はまあ唯一名前書いてるから分かったけれども、それ以外の人、まあ、新藤の話に出てきたさ、吉岡とかさ、他にもね、いろいろいましたけれども、まあ、日野先輩とかもそうだね。日野先輩書いてなかったな。日野先輩どこの誰なんだろうな。はい、だからまあ結構ね、っていう感じですよと。はい、で、制作、美術、はい、ってなりましたと。で、ここからはあれか、なんだ、誰がどこを担当したのかみたいな。でね、一応来ましたね、美術、矢野文子さん来ましたね。矢野文子さんは、さっきあったけど、岩下明美の人ですね。岩下明美の人だと。はい。っていう感じなんだけどね、これ、難しいな。これ、誰がさ、岩下の人が美術、まあ、グラフィッカーでね、グラフィック担当でとかっつってね、あるけど、音響来ましたね、音響、渡部陽子さん。はい。渡部陽子さんは、福沢玲子ですね。福沢玲子。はい。音響っつって多分この BGM だと思うんだけど、この、BGM？BGM ですね。とかね、語り部のところのピアノの曲とかあったじゃん。あの辺とかも作ってるのかな。はい。で、原作脚本は、はい、飯島武夫さんだと。はい。で、あと分岐用脚本とかもね、ありますけれどもね。はい。で、あと技術が来て、分岐用脚本だからこれシナリオでね、分岐用脚本はシナリオで、技術はプログラムかな、プログラマーですかね。で、技術補佐、まあプログラムアシスタントかな、これね。プログラムアシスタントとかってね。はい。ということで、何人かね、出てきてないですよね、名前が。名前出てきてないな。男性陣出てきてた？男性陣出てきてない。まだ岩下さんと福沢さんの2人しかここ出てない気がするんだけど。はい。で、協力のところに来るから。で、ここ来ましたね。越谷さんね。越谷さんね、これ、読み方合ってる名字。越谷さんだって、越谷勝春さんは、はい、風間望の人ですね、これね。風間望の人ですよ、と。はい。いやだ、このゲーム子供の時やってたけどさ、子供の時やってるとさ、スタッフロールとかさ、見ないじゃん。
まあスタッフロール見るけど、誰がどこで一致してるかとかさ、っていう観点で見ないじゃん。いや、大人になってみるとね、そういう観点で見れるから楽しいよね。風間の人は何やってた人なんだとかね、福沢の人は何やってた人なんだとかね。でもなんかイメージ通りだよね。岩下がグラフィッカーで、福沢が、サウンドクリエイター、BGM ね。いやー、なんかイメージ通りだな。だから他のね、細田とか、新井とか新藤とか、風間とかは、情報がない。風間は名前上がってたけど、風間名前あったけどさ、何も書いてなかったじゃん。協力のところにしかいなかったから。何やってる人、何を担当されてる方なのかがね、わかんないよね。あ、終わったわ、しかも。ちょっと出てきてなかったぞ。新井と細田と新藤。はい。はい。というわけで、制作パンドラボックス発売バーンプレストと、はい。というわけで、スタッフロール終わりました。というわけで、はい。学校だった怖い話、シャープ7は、はい。ここで終わりですね。はい。というわけでね、シャープ1のところでね、言ったんだけれどもね、あれ、今回の学校だったか話のプレイスタイルとしては、全部完全クリアはしないよっていうね、話をしたと思うんですけれども、しましたけれども、一応ね、この一周で終わらせるとちょっともったいないかなっていうね、感じはするんですよね。まだね、やり足りないというか、やりたい話があともうちょっと残ってるんですよ。まだあるんだ。この、7話目とかもそうなんだけれども、他にまだこの語り部のこの話やりてーとかっていうやつがね、まだちょっと残ってんだよね。だからね、もう一周やりますか。はい。というわけで、今回ね、学校だった話、シャープなので7番で終了してエンディングまで到達したんで、ここでね、終了ですっつって学校だった話終わらせてもいいんだけれども、ちょっとね、ここで終わらせるにはもうちょっとね、もったいないというか、まだね、このゲームのポテンシャルを引き出しきれてないわけですよ、まだね、これだけだと。はい、というわけで、まだね、続投ということで、学校だった話、続けていきます。2週目もね、やっていこうと思います。はい。まあ、シャープ1で言った通り、2週目はまた順番変えるよ、語り部の順番を。語り部の順番を変えれば、それは話す話も変わるんで、1話目に進路を選んだけれど、1話目じゃないところで、まあ2話目、3話目とかどっかで進路を選べば、その1話目のね、旧校舎の合わせ鏡ではない、別の話がなるとかね、っていう感じなので、はい。2週目はね、また違う語り部で、1週目で選んでいない話をね、選んでいってやっていくっていうのをやっていきましょうか。で、まあ、3週目以降やるかどうかはちょっとわからない。今のところ未定ですね。まあ、多分ね、今のところは2週目で終わらせようかなとは思ってるんですけれども、はい、ちょっとそこはね、まだやっていくながら考えましょうか。はい、今のところは2週目がラストかなって感じはしてますけれども。はい、というわけで続けていきましょう。学校だってこういう話ね。はい。で、ちなみに、スタッフロールにね、出てこんかったけど、新井と細田と風間じゃねえわ、進藤は、ちょっと正確かどうかわかんないですけど、細田がプログラマーから、これ、学校であった怖い話の、これスーパーファミコン版ですけど、これプレイステーション版に移植版があるんですね。プレイステーションの学校だった怖い話 S っていうね、ソフトがあるんだけど、そっちには名前が載ってたんだよな。細田の人は、プログラマーですね。グラフィッカーで、新井の人はシナリオライター。で、新藤がね、名前わかんなかったんだよな。新藤さん何やってる人なんだろうね。そこだけね、ちょっとわかんない。あと、風間もよくわかんない。風間協力とかだから、なんか、開発側じゃなくて、もうちょっとなんか営業とかさ、そっち寄りの人だと思うんだけれども。はい。まあまあ、っていうね、感じでしたと。はい。まあ余談でしたけれども。はい。というわけでね、じゃあ、やっていきましょうか。次もね、シャープ8。だから、学校だってこれシャープ8では、じゃあ次のね、2週目やっていきます。はい。で、誰を選ぶか、まあね、違う話をやっていこうと思います。はい、というわけで、じゃあこれで1周目終了ですね。はい、学校だった話のシャープ7は以上で終了です。はい。ではご視聴いただきありがとうございました。この動画がいいなと思ったら高評価よろしくお願いします。このチャンネルでは今後もいろいろなレトロゲームの魅力を皆様にお届けしていきますので、講師を見逃さないようチャンネル登録お願いします。はい、それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。